はい、皆さんお久しぶりでございます。ちょっとね、最近ちょっといろいろとね、なかなかできていないんですけども、まあそんなのどうでもいいので、今回はこちらをやっていきます。はい。スウェッチですね。こちらのスウェッチなんですけども、ちょっとね、所有者が、とてつもない方でして、それはですね、なんと、持ち電というね、皆さんは知っていると思いますけども、なんと、6000円でございます。もう安すぎてね、ちょっと爆発しかけたんですけど、で、しかも、これね、見たらわかる通り、厚盛りデザインですね。まあ、こことかね、欠けていたりとか、空気口が、壊れていたりとかですね。まあ、この辺とかがないとかね、いろいろとね、不具合はあるんですが、なんとこちらね、普通に起動しちゃうんですね。音も大丈夫ですし、で、ソフトも読み込みできました。あとね、ちょっと歪んでるんですね。少しね。まあ、こちらね、動作確認用で、買ったんですけど、ちょっとね、中がね、多分汚いと思うんで、今回こちらをね、掃除していこうと思います。あとね、これがあるんでね、中のデータ見ていこうと思います。それでは、やっていきましょう。こうですね。待って、もしかして、これ、開ける意味ないわ。あと、ここですね。まあ、ないですけど、これはね、まあ、あるあるですね。はい。じゃあ、なんかオープン前からもうすでに、埃が出てきた。はい、オープン。汚いっすね。はい。オープン。じゃあ、この辺も、終わらします。この辺も歪んでるね。結構。はい。ヒートシンクですね。ファンもちょっと汚いから交換しよう。ファンは、この互換品でもいいか。ファンの在庫ありすぎでしょっていうね。これ
じゃあ、足します。